どうもマリサだぜ。テイムです。未払いマインクラフトやっていくんだぜ。今日は何をやっていくんだ？あれ？ウプ主？聖地やっていくよ。あれかな？トラップ作成用の広場を作成するのかな？そういうことだそうです。わかりにくいのよ。なんか言った？別に、耳おかしいんじゃないの？何か言いたいことあるなら言えよ。なんでもないって、そっちこそ何か言いたげじゃない？何が良くないか気づけないの？いい加減にしろー。なんだよスタートからギスギスしやがって、何が気に入らないんだよ。私は前回見つけた村に移住しないのが面白くなくて。僕はレイムの態度が気に入らなくて。くったらねえ、そんなの裏でとっとと仲直りしておけよ。今は時間ないから後で仲直りしておけ。それで、今回は聖地をするんだっけか？はい、そうです。それで今回は少し思考を変えようかなと。ほう？どうするんだ？今回は聖地でブロック壊す音ががっつり入るから、コメントを入れずに言おうかなと。まあ今回はそれでもいいか。ギスギスした状況で話できるわけでもないしな。そうと決まればこれからやってみようか。
終わっちゃった。お前これ手抜きじゃないのか？個人的にはずっとこの ASMR を出してみたかったんだよ。だからどこかで出さなきゃなぁとは思っていたんだけど、まさかこんな早くに出すとは。ではでは今回のパートはこれまで。また次の動画で会おうぜ。またな。あれレイムレイム何してるんだ？おい起きろ。